実在したんだ。こちらをどうぞ。ディスタンス十分取れてる過疎地域。秘宝、道端にでかい牛肉落ちてると思って近づいたらスカーフだった。スカーフかい。先生トイレ。何かあった教師。もういいですよ。男の人からしたら私なんてただのトイレですよね。先生どうしたの？平井健。俺エクセルとか使えるし関係2級持ってるわ。俺の方強くね。これ考えたミスドの人にいつかみんなでお礼言いに行きませんか？あざます。